はい、喜びの歌という曲いきましょうか。年末になるとね、いろんなとこで歌われてますね。ベートーベン作曲、交響曲第9番、第九と言われるものですね。歓喜にキスの中から有名なメロディーでございます。ベートーベンはね、この曲で全ての人が等しく平等に、兄弟になってほしい、あってほしいと、平和をね願った、そんな素敵な曲ですね。年末に歌うにはもし持ってこいかもしれない、そんな曲をお届けします。それではお聴きください。喜びの歌、タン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 。晴れたる喜びの歌でした。